今日は親父山ですねに登ろうと思います。今式見橋を映してますけども、そこを渡ってねミッド切りの方を登っていきたいと思います。で帰りはねこっちの親父山の方からですね、帰ろうと思います。で駐車場はですね車が 4,5 台は止めれそうですね。式見橋をですね過ぎるとすぐに、ミッド切りのこの取り付きですね、ここありますので、ここから登っていきます。もう登山口入るとですね急な登り坂が始まります。この順に登っていきます。ミッド切り黒岳親父山、ロープが出てきましたね。ミッド切りまでは本当急な坂が続いて、なかなか息がですね整いません。地図のね等高線を見てもやっぱここら辺が一番密にあるので、もう本当に、急な坂なんだろうなと。ミッド切りですね、3つのとがりが3つとんがりがありますよっていう意味だったら、これが最初の尖ったところピークになるんじゃないかな。どんどんね花が見られるようになりました。シャクナゲ、わ満開ですね、もう満開だな。あ綺麗だ。あつぼみもいっぱいありますね。今2つ目のね、とんがりを登ってるんですけど、ここら辺でね、今日初のあけぼのツツジが咲いてますね。ちょっとここからは危ないかな。あー満開じゃないですかね、これがちょうどいい。ミッド切り1474ですね。ヤマップの地図で確認すると、ピークがねもう一個先なんですよ、ヤマップの地図はですね。っていうことは今のミッドギリの標識が、3つのとんがりのうちの2番目っていう可能性も出てきましたね。ここのピークがヤマップ上ではね、ミッドギリになってます。とげりすぎるともうシャクナゲだったりアケボノツツジだったり、お花畑ですね。遠くもね、あれ黒岳周辺かな、アケボノツツジがもう小さく点々でね山肌に見えているような状態ですね。黒岳も結構ピンクに染まってますね。黒岳に向かう途中もね、あけぼのツツジと、もうシャクナゲ、つくしシャクナゲかな、もう休ませませんね。あけぼのツツジはもう文句なしに満開ですね。あけぼのツツジと遠くが黒岳山頂です。黒岳のね取り付きに来たので、今から黒岳アタックを
していきたいと思います。あけぼのツツジがね、偶然にもやっぱり全部満開のような気がしますね。今黒岳の中腹からですね、親父山の方見てますね。やっぱり黒岳山頂直下は急ですね。だいたい山の頂上直下というのは本当急なところが多いな。黒岳にね着きました。ようやくね祖母さんが雲から顔出しましたね。では黒岳からね親父山の方に向かいたいと思います。しゃくなげしゃくなげ。北谷登山口の分岐ですね。祖母山の北谷登山口、前回は私ねここから登ってここまで来たので、だいぶ急な登りでしたね。あそこもところどころねやっぱり着投げとあけぼのツツジがね、ロープはあるけど登山道はね向こうって書いてあるんで、先のロープは使わなくていいんじゃ、どっちみちロープで降りるのか。あ、このスケールはね九州赤緑化、それともね、祖母傾きか、そういうなんかダイナミックなね山によくある重走路ですね。さっきよりね花は少なくなったんだけど、まあでもね歩いてるとこの登山道はやっぱり気持ちいいですよね。花があるとかないとかいう以前に自然が濃い。よいしょ。こっちかな。親父山山頂1644ですね。いっぱい書いてある。ここが B29 の墜落の地ということで、部品がね何個かここにあるみたいです。ちょっと行ってほしいですね。障子だけ1703メートル着きましたけど、悔しいな、全然見えない。先行きぐらい見えないですね。